嘘。嘘でしょ。それを言いますと、追加版ヘルニアが再発しました。今、この動き、腰をまっすぐにできません。結論を言いますと、再手術しないと、もう野球動画出せないかもしれません。だってカノンちゃん、野球動画、バンバンボール投げてたじゃんって言われると思うんですけど、実は私、持病持ってました。痛い、本当に痛い。実はですね、今ちょっと腰曲げないと足が痺れてきちゃうんで、こういう体勢でやらせてください。今ですね、私、町田駅の近くのホテルに来てるんですけど、話を遡ると、3日前、先日私が宣言した130キロプロジェクト、元男の子の限界に挑みますっていうことで実施することになったんですけど、そのためには、今こんなヒョロヒョロの肉体じゃ絶対達成できないだろうということで、密かにジムでトレーニングしてたんですね。基本的にボールを投げる、こんな感じの動作、今動画出てると思うんですけど、こんな感じの動作だったら特に問題なかったんですけど、そのピッチャーっていうのは体の軸が強くなんなきゃいけないんですよ。こんな感じに。すごい腰を反って、ムチのようにしならせて投げるっていう。プロレスラーみたいに、ゴツゴツにならなくても速い球投げれるっていうのはちゃんと軸がしっかりしてるからなんですよね。そのためにジムで重りを多分ね10年ぶりぐらい高知高校の野球部ぶり、それ以来ですね、よくさあるこのダンベル、まず久しぶりに行くし、やっぱ性転換して男から女に変わっちゃったから、いきなり重いやつを持ち上げるのも多分故障につながるだろうなと思って、ジムのトレーナーにね、ああじゃあ青木さんは楽そうなやつから行きましょうかって言われて、他に置いてるこのバーベルって言うんですか、あれを両手でこう上げた瞬間、あれよ一発目のやつですよ、上げた瞬間になんかね、今まで感じたことなかった、なんかね、あれちょっと懐かしい音が腰のあたりから聞こえてきたぞと、この音もしかして10年前聞いたあの音かなと思って、ポキってなっちゃったんですよ。そうなんですよ、私高校1年生の時に練習きつすぎて砂袋持って山走ってたら疲労骨折をしてしまい、すいませんコーチ、疲労骨折してしまったのでちょっと休んでもいいですかと志願したわけですよ。玉拾いでも落ち葉焼きでも何でもしますんで、ってしたら、疲労骨折なんかじゃ疲労骨折でもいっぱいできることあるぞと言われまして、そうやって出てもできる楽なメニューを作っていただいて、それで体をいたわりながら疲労骨折中ではあるけども、まあなんとかトレーニングできてたんですけど、なんかね疲労骨折だんだんとひどくなっちゃって、歩いてると右足しびれてくるぞと、なんだろう、寝違えたわけでもないし普通に変な体勢にしてたわけでもないのに、なんで右足しびれてくんだろうと。でね、とある日に先輩が、おい青木、2階にある自動販売機からカルピスソーダ買ってきてくれねえかって言われて、分かりましたって言って、最強のパシリだからさ、カルピスソーダもペヤングソース焼きそばでも買ってきますよって言って、もうめちゃくちゃ買ってきたんだけど、ペヤングとカルピスソーダ、むしろそのために高知高校入ったんじゃないのかっていう、そういう勢いだったんですけど、それでね、先輩がさ、喉カラカラなわけじゃないですか、だから先輩のことを思って階段をね、疲労骨折してるにもかかわらず階段を2段飛ばしてピョーンって飛んだのよ。ピョーンって、そしたらいきなり足がガクンってなったの。ガクンって、よく友達がさ集会的後ろから膝カックンするみたいな、セルフカックンしちゃって自分で、あれのが俺の足じゃねえぞみたいな、右足しびれるし足カックンしちゃうし、なんなんだと立てなくなっちゃって、病院、細木病院ね、細木病院に行ったら、ああ、奥さん、腰椎分離症、ま、疲労骨折が悪化して、ヘルニアになっちゃいましたね、と。ヘルニアってなるわけじゃないですか。もうそっからね、地獄。一週間ぐらい休むと、ある程度、ボールも投げれるようになるし、足の痺れも消えるんですけども、ちょっ
っとでも腰の使い方を見せるとまた振り出しに戻っちゃうの。でまた1週間ぐらい休むじゃん。でおーもういけるかもしれねえなーって言って、でまたボールをポイって投げるとまた膝がっくんしちゃうんだよね。もうそういうのって全然私ね、高知高校の後半らへんはダメダメだったんですよ。まあ、そういう経緯がありまして、私はもう常にコルセットを腰に巻きながら、あーぼったくりのねコルセットね後から調べたら5万円も払わずに作れたっていう事実を知って、1万2000円ぐらいで友達が買ってたんですけど、私ねなんか5万円でコルセット買わされて、腰にね看護師さんにペタペタ粘土やられて、うわ冷てーって、冷てーけどこれ良くなるのかもしれないから我慢するって言って、5万いくらで、まあそれはいいや。そんな感じで私は持病持ちのピッチャーだったんですよ。たださ、さすがにもう10年も経ってるわけよ、現役から。もう楽勝だろうと、もうその証拠に今までたくさん半年間ピッチング動画出しましたよ。全然平気だった、筋肉痛になるぐらい、体が全身ね筋肉痛になるぐらいで、あれ余裕じゃんって、もう私腰全然平気じゃんって、あ言い忘れてた、全然平気じゃなかったの。その診断された時に、あー青木さん手術しないとあなたのこのヘルニアは治らないので、といくらコルセットで腰をこう固定して安定させても治りませんからって。わかります、ヘルニアってどういうものか。腰にさこうやって、やばい体勢が、ごめんねちょっとこれじゃないと今喋れない、体勢がねおかしいけど我慢して、腰がさ肋骨ポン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 ってこう背中にさあるじゃないですか。私その5番目の第五腰椎ってところがいっちゃってんですよ。でその第五腰椎のところから神経がピョンって飛び出てんの、ピョンって。でそのピョンって出た神経が他の骨に当たるとビューテーってなるわけですよ。ビューって、それが今です。いやいやお前冒頭の話からかなり飛んでるぞと、最初の説明しろやーって言われるから言いますね、戻ります話で。私今町田のちょっと有力なねお医者さんにこの腰をね見てもらいに行ってたんですよ。でとりあえずまたコルセット私作ってもらうことになったんで、それで今日もう病院後にして、よし家に帰ろうかって感じで家路にこう向かおうとしてたんですね。で町田駅ってさ、この上がペデストリアンデッキっていう、なんだろう、空中商店街みたいな感じになってるじゃないですか。その階段上がるところで膝がっくんしちゃったんですよ。またうわーやべやべやべって、いや電車とかタクシーとかもうそういう場合じゃねえって言って、もう無理って言って、さっき足引きずりながらすぐ近くの町田の駅前にあるビジホ一泊3200円のところに急いで、もう助けてって言って予約して、とりあえず横になっとけば多分5時間ぐらい経てば足のしびれも多分消えるんで、その神経がピュン飛び出てるから右のね足までその神経が悪い作用させるんですよ。もうどうしたらいいの、痛っ、あっえあちょっと待ってちょっと痛っ、あ痛っそうだ、私今腰伸ばしちゃいけないんだったでもさどうする、これとりあえず今は安静が第一だと思うんで、その早めにコルセットのオーダーを作ってもらって、それを巻きながら野球動画かな、多分ね野球動画いけると思うんですよ。なんでかっていうと、その投げる時だけテーピング、この神経に沿ったテーピングの巻き方でこの圧迫すると痛みが一時的に取れるんですよ。そういった手法で今まで試合とかでも投げてたんですけど、全然投げれてたんで5、60球ぐらいまでは、普通のプロのピッチャーって多分100球は投げなきゃいけないんで、まあ、半分ぐらいは思いっきり投げれるから、それで多分なんとかいけるんじゃないかな。もうその10年ぐらいヘルニアと付き合ってたし、現役時代2年ぐらいヘルニアと付き合ってた選手生活だったんで、なんとなくその痛みを分散させながら投げる方法を覚えてるんですよ。だからなんとかプロの野球選手なんてもうみんな全員怪我をしながら多分プレーしてると思うんですよね。完全に健康体な人って多分あんまりいないと思うんで、まあ私だけがかわいそうみたいなそんな感じでもないんで、ただこれはやべえぞっていう今で緊急で動画を撮ってるって感じです。でもね冷や汗止まんないんですよ、立ってるとやばいな、本当にやばいな。もう少し話しましょうか。こっち高校の練習が悪とかではないんですよ全く。当時ね砂袋を持って山を走るみたいなトレーニングがあったんですよ。砂袋をこう持つ時とかさ、体勢を再現したいんだけど動作固定されちゃってるんで、下の地面に置いてあるものを
拾うときって膝を曲げて取った方が腰に負担ないじゃないですか。でも私は頭悪いから普通に足を伸ばしたままよっこらせって取っちゃったの。普通こうやって取るじゃん、じゃなくてえみたいな、やっちゃったからすごい腰に負担かかったの。そんなのをずっと言ってたんですよ。そりゃ疲労骨折しちゃうよねと、そういう感じですよ。だから皆さんも気をつけてくださいね。床とか地面に重たいものを置いててそれを持ち上げるときは絶対に膝からっていう、そんな緊急で撮った動画でした。たまにはどうですかこういう動画。とりあえず1週間はそんなに激しい動きをしなければ、右足のしびれとこのズキズキ感がなくなると思うんで、ちょっと様子見ながらやります。でも130キロプロジェクトは絶対やりますので、ぜひ応援お願いします。ということで今回の動画は以上です。少しも楽しいと思ってくださった方はグッドボタン、チャンネル登録、評価お願いします。 Twitter、Instagram、LINE 公式アカウント、TikTok もありますので、そちらも画面の下からフォローお願いします。また次の動画でお会いしましょう。今カメラで伝わんないと思うんですけど冷や汗がやばい。痛みね。